現在アメリカで目撃された衝撃的なジョングクの姿が話題です。ジョングクは海外日程を消化するために去る5日米国に出国しました。空港で見せた可愛い姿とは対照的な写真が公開され、一派万波波長が大きくなっています。現在、いくつかの SNS に写真が広がっており、多くのアーミーファンを含め、世界中の K-POP ファンが衝撃を受けています。ジョングクは、アメリカのロサンゼルスにあるレストランの外から、知人と推定される男と喫煙する姿が写真に撮られました。当レストランは、アメリカ内でもパパラッチが頻繁に出没する地域と言われています。多くのアーミーファンは、健康に良くないタバコをなぜ吸うのか、メインボーカルが首の管理をしなければならないのはなぜタバコなのかと嫉妬したり、大人が喫煙するのがなぜ議論になるのか理解できないという意見などに分かれて声を出しています。一方、ジョングクは去る3月ライブでも電子タバコが画面にしばらく露出して話題を集めた。ジョングクの喫煙の写真が一派も大きくなり、多くの意見が出ていますが、皆さんの意見はどうでしょうか。個人的な性思想は、芸能界生活での小さくないストレスを受けてきたジョングクが、喫煙を避けるのは難しかったと思われます。活動中には忙しい日程と個人時間が多くないでしょうが、ジョングクがそれなりのストレス解消突破口ではなかったでしょうか。ただし、彼の健康が懸念されるのですが、健康を損なわない線でジョングクがよく調節すると信じています。映像をご覧いただきありがとうございます。감사합니다. 감사합니다. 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 감사합니다.